じゃないの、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 に、ポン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 。さあ、始まりました。いいんじゃないの、日本。お久しぶりです。司会のヒロです。小松かおるです。いや、久しぶりですね。久しぶりですね。今日は、いろんなお話をしたいと思うんですが、はい、その中から、先日東京に行ってきたので、東京のお話をしたいと思います。はい。じゃあ、東京に私たちを呼んだ張本人が、電話出演してくれます。外こと編集部のあずあずさん。はい、こんにちは。おはようございます。おはようございます。ちょっと業界挨拶で入ってみました。おはようございます。おはようございます。今日もシクヨロで。はい、お願いします。今回私たちを呼んでくれたイベント、はい、小さなフード店について教えてください。はい。私がですね、編集部の近くの古道具屋さんで、日々サボっていまして、うん、でそこのねオーナーの美香さんが作る空間がとっても好きで、うん、ね、もう本当にそれこそねそんなにもう大きな場所ではないんですけど、そこのささやかな空間を使って、うん、こう地域と地域をつなげる何かをしたいってずっと思ってたんですよ、うん、でそれをなんかちょっとね、何をきっかけだったかちょっと忘れちゃったんですけど、美香さんがねちょっと、うん、じゃあうちでよければ使えばってなんかふわーって言ってくれたのが多分きっかけで、うん、あこれはちょっともう形にしなきゃダメだなって思ったんですよね、うん、でそこの、まあ、まず、まあ、場所がありきっていうところから で、うん、でじゃあ何しようかなって思った時にやっぱりこう私が例えばまあ雑誌の取材とかで出会った人とか、うん、まあ、そういう活動をしていくうちに、まあ、小松夫妻みたいな形で出会った地域の人たちを呼んで、まあ、小さな物産展をやりたいっていうふうに思って、うん、で、まあ、ちょっとそういう概要としてはそういう形で、山形と島根と長野と高知と鹿児島っていう5か所からそれぞれ私が本当にこの人と一緒にやりたいって思った人に声をかけて、でその人たちがまあその地域のもの物産を選んでくれてそれを送ってもらって展示をして販売したっていうような大枠はそういう展示会です。おお、じゃあ今日のテーマはじゃあ小さなアクションっていう感じでいきましょうか。はいはい、いいですね。じゃあ今日のテーマは小さなアクションでいいんじゃないの。イエーイ、久しぶり、すごい久しぶり、嬉しい、ね、これで。その小さなフード店の、うん、いろいろ私たちが送ったものとかを展示したじゃないですか、うん、でそれだけじゃなくて、うん、また一つ仕掛けをやったんですよね。全然これは本当に計らずなんですけど、うん、このね5地域の人がなんと全員会場に来てくれたんですよ、うんうん、でなんかそこで1回目2回目ってね鹿児島長野っていう風にやっていくうちに気づいたんだけど、うん、やっぱりこのね物産展っていうただこう物を置いてこれをこういうもので、で私が例えばその小松夫妻に対しての愛をひたすらそこの来場してくれた人に言ったとしても、うん、多分あんまり伝わらないよね。結構私肩だしその愛が愛情肩だから、うん、なんか多分そこの熱量みたいなのは全然伝わらないっていうか物があったとしても伝わらないなと思っていたんだけど、うん、それがねやっぱり本人たちがまずそこに来てくれて、で本人の言葉で、そして土地の言葉でその自分が置かれている状況とか、まあ、その地域での暮らしみたいな話をねしてくれたから、うん、やっぱりねなんかそれは私雑誌作っててなんだけど、やっぱり一番その、人が人を動かすっていうことが一番強いなって思ったんですよね。うん、でやっぱりそのどんな媒体テレビ見ても雑誌見てもやっぱりまあその人を動かすきっかけにはもちろんなるんだけど、うん、やっぱりなんかそこで人に会ってその人のことをいいって思っちゃったら、多分もうなんか行動に起こすしかないっていうかまた会いに行かなきゃってなると思うんですよね、うんうん、だからそれは本当にねなんか計らずだったけどみんなが来てくれて、うん、もうそれも本当に私は個人レベルでめっちゃ嬉しかったけど、それをこう皆さん来てくださった方と共有できたっていうのはものすごい良かったですね。ねえ、うん、そう物だけじゃなくて人も、まあでも実際私たちも、うん、
まあ、あずあずに誘わ偶然行ったんじゃなくて誘われて行ったんですけど、でもね、いろんな方に協力していただいて、食材とかもいいものを提供していただいて、私たちもこれきっかけでいろんなところとまた絆が深まった感じですよね。そうだね、なんかだからやっぱりヒロさんとカオルさんが2人で来てくれたっていうのは結構私の中大きくて、あのもちろんヒロさんとはこうやってね、いつもこう悪巧みじゃないけど、なんかこれを自分がやりたいことを実現するためにはどういうルートでこうどういう迷路をうまくくぐり抜けていくかみたいなアドバイスとかをいつもやっぱりあのヒロさんはしてくれていて、でなんかイベントのタイトルに作詞とかつけてたんだけど、それはそれですごくこうみんないつもそのさ、まあ、もちもち大学とかそっちの山形でやってるようなところで頭ビリビリさせるみたいな、話なんだけど、やっぱねカオルさんの料理があそこにあったっていうのはすごくやっぱりなんかね全然どことも違う感じ で、でやっぱりまあカオルさんが考えてることとかもやっぱり料理を通じて、みんながこうなんていうの、あのより五感でその場所を感じられるっていう仕組みになったし、でやっぱ私はカオルさんの考え方っていうのはすごいシャーマンだと思う。シャーマン的っていうか、なんか難しい、あのカオル、キロさんが頭の人だとしたら、カオルさんは心の人っていう私はなんか勝手に思ってて、そこの二人が融合してるからなんか面白いんだよなって思ってたから、でほら唯一やっぱりここあの他の地域は一人なんですけど、山形はお二人ね夫妻というかだから、なんか二人を来てもらう交通費とかもいろいろ多分一番ハードルが高かったし、あと食材をねそれこそ準備していただくとか、やっぱりちょっと その動線の部分がすごいうまくいかなくてすごい迷惑かけちゃったんだけど、やっぱりなんかそういうところのねなんかハードルが高かった分、なんかあのあこういう風にやっぱりあの自分がねその段取りするとかいうことも含めて、すごい勉強になりましたよね。そうそう、そのあずあずの熱量が高いところがなかなか、庄内町さんには初めての話、突然の話伝わらなかった、そうだったね、いろいろ角度をかけ変えて説得したりして、まあ分かっていただいて協力いただけたんですけどね。でも最終的にはあの写真見たりしてくれてたので、いい取り組みだったねっていう話はしていただきました。ああ、嬉しい。どうですか。ありがたい。あの、風車市場さんありがとう。イエーイ。庄内町ありがとう。イエーイ。庄内町ありがとう。そう、ね、芋をね、提供してくれたね。荒、木さんもすごい喜んでた。ああ、本当。え、荒木さんってあの、おばあちゃん？そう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 。いやー嬉しい、そうだよ、あと湯沢町のほら鮭も使ったね、今回は庄内町の随気芋と、持って肉と、あとはですね、湯沢町の鮭の切り身と、イクラをご提供して、みんなでワイワイ食べたんですよね、ワイワイ食べた、本当美味しかったし、なんかやっぱりほらカオルさんが取ってきたんです、えみたいな、なんか鮭な鮭ね取ってきたなとか、そうそうそう、その流れ、なんかそんなこと絶対ないし、まずその鮭がどういう風にその結構だからそれこそさ、まあちょっと大げさだけど東京だから、その鮭の切り身がパックになって泳いでるみたいな、なんかそんなまあ情報っていうか、まあそのぐらいな冗談になっちゃうぐらい、なんかその流通とかどういう風に流れてきてるかっていうのが見えにくいから、東京はね、だからすごい良かった、それは本当に、なんか撮ってきてて写真を見せてくれて、そう あれをこうなんかイベントページにアップしてくれたりとか、なんかそうみんながちゃんなんか一人ずつなんか自分ごととしてあのイベントを盛り上げようとしてくれてるっていうのはすごい嬉しかったですよね。でイベントの話、全体の話に戻すと、今あの、移住フェアとか UIJ ターンフェアとか、あの島根の島琴みたいな大きいイベントって多いじゃないですか、あれはあれで最初のきっかけにはいいと思うんですけど、その次の段階としてもっと詳しく聞きたいんですけどっていう部分とか、もっとこじんまりしたところで話すとお話盛り上がるねっていう感じを、うちらはもちもち大学とかワークショップもだいたい10人ぐらいに絞ってやってるんですよ。この感覚が
測らずもあの3の8っていう場所で、あそこ20人30人入らないので、うん、入れないね、うんうん、あの場所の、開放感とか、うん、雰囲気のいいところもあったりして、うん、いい話が皆さんと、今回庄内の日は13人いらしていただいて、うんうんうん、13人、うんね、一番多かったよ、うん、一番多くてでも13人っていう規模もすごい良かったし、うん、やっぱりねなんかちょっとそうこの間ヒロさんとも話してたんだけど、うん、そのなんて言うんだろうな、まあ、大きな枠の中で大きな役割があるからいいと思うんだけど、うん、私がちょっとやっぱりすごく最近気になっているのが、うん、なんかそういう SNS とかもそうなんだけど、うん、こういいねだけの世界みたいになっちゃってるような気がして、うん、なんかそのいいねっていうのしかない世界って、うん、そこに良くないねになっちゃった人って、うん、まあなんかそこをあぶれちゃった感覚っていうのがすごく焦りにつながるっていうか、うん、なんか自分がここに入れていないみたいな、うん、なんて言うんだろうな、つまりこうよく自分がうまくいっていない時の、 その自分の立ち位置とか、うん、どういうふうにこうなんて言うんだろうな、そのそこに戻れるんだろうみたいな感じでジタバタするんだけど、うん、なんかそこの受け皿が全然ない と、 そうそう、結局は一人になっちゃうと思うの。なんかそのイベントの時もね、うん、ちょっとやっぱり、うん、あの、話になったと思うんだけど、うん、やっぱりそこをちょっと今自分うまくいってませんとか、うん、まあ、例えばじゃあ移住組で移住をしていたけれども、うん、なんかそういうのさ、移住の先輩とかとしてさ、やっぱりそういうペアとかにもう出された時はやっぱりその成功事例みたいなのをお話しするっていうのがきっと多いというか、まあ、それを求められちゃうと思うんだけど、うん、やっぱりねその小さいっていうのってやっぱりそこがそれぞれのなんていうんだろうな、それが登壇者とお客さんっていう関係性じゃなくって、うん、それぞれがなんかもう一人の人としてそこで一緒にお茶飲んでご飯食べて、うん、ですごいまあ嬉しかったけど、その山形の会ではみんなが家族みたいですみたいな言葉まで出たから、うん、なんかその時にこうなんて言うんだろうな、やっぱり自分がちょっとこう弱ってるとかうまくいっていないことっていうのをポロッと言えるみたいな環境ってすっごい大事だと思ってて、だね、それは、うん、多分小さくないと多分できないことなんじゃないかなって思うんですよね。そうそうそう、うんうんうん、だから元気なさそうな時に本当は励ましてほしいんだけどなっていう時なんか、うん、そこまでを SNS に求めちゃうと多分なあ、Facebook の仕様が変わるとかやってるけども、うん、多分補いきれないので、うんうん、まあそうそうそう、私の場合はアットマークつけてもこの人からコメント欲しい時にこの人っていうのであずあずどうとか語りかけたりはするんですけど、うん、でも所詮 SNS だからな、いいとこね、うん、うまく使って、そうそう、だからそれで SNS で使い切れないところをもう直接電話しちゃったりとか、うん、会いに行ったりとかっていう必要はあるよね。そうなんですよ、ね、なんかすごいね、うん、そう電話もすごい大事だなって思った今回。なんかそのヒロさんがやっぱりちゃんとコミュニケーション取ろうとしてくれてたから、うん、いや、うん、なんかその電話その文字だけのニュアンスだとちょっと分かんないから、うん、電話で話そうってなって、うん、電話をくれたりとか、うん、やっぱりなんかね結構自分もこうなんかその SNS の流れになんて言うんだろうな乗っかってるっていうか、うん、それに慣れちゃってるから、うん、とりあえず文字データだけ送っとけばみんな分かるだろう、その熱量伝わるだろうみたいなのがちょっとあって、うん、多分、うん、なんかそれもすごい発見した。やっぱこうやって話してね、なんかそのラジオの熱量ってすごい伝わりやすいよねとかいう話もあったけど、うん、やっぱね声聞くの大事だね。そうですね、思った、だから直接のコミュニケーション、うん、文字だけじゃないコミュニケーションを増やしていくとかすると、うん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 、例えば SNS だけでつながってた富樫くんと今回初めて会ったんですけど、うんうん、今回のイベントのおかげでまた彼との関係も深まる、うん、と思うんですよね。モッケって言ってたね、モッケってありがとうって意味、うん、そうそう、あ、そう初めて知ったからちょっと対応します、ね、
でなんかちょっとほら結構ついつい真面目モードになっちゃったけど、うん、ちょっと2人に相談したいのはさ、うん、結局私がこのイベントを思いついたのって、うん、前にいいんじゃないの日本に出させてもらった時のあの小脇内のイベントがきっかけなんですよ、うん、あのもちもち大学で小脇内の話をみひろさんとして、うん、でそのそれをみんなもちもち大学の人たちに話したそのパッケージをそのまんま島根に持ってって、うん、その3日後に島根でやりませんかっていうすごいなんか幸運なことがあって、うん、でそれをだからでそれこそじゃあやるんだったら近江商人スタイルで行こうとか言っちゃって、うん、でなんか山形のものを多すぎて買い集めて、うん、山形から島根に行って、うん、でなんかそのもう島根で山形の話題になることってほとんどないですみたいな感じなんですけど、うん、みんなヒロさんにもさスカイプで出てもらってとかで、うん、なんか私あれがね一番こうなんていうんだろうすっごい印象に残ってて、うん、でもう島根の人はすっごい喜んでくれたんだよね山形って知らんであと 買ってったものとかもめっちゃ珍しがってさ、うん、あの醤油飲みとか、うんいろんなねなんかそういうお酒もまあ全然違うし、うん、なんかそれでもう全部こう買ってってくれたし、うん、なんかそういうこう地方と地方をつなげるっていうか地域と地域をつなげるっていうのを、うん、なんか私ができるっていう、うん、なんか私だからできるっていうか私の役割みたいな感じですごい思って。うん、思うことができて、そうね、そうでそれを逆にだからそのフィールドを東京に持ってけたっていうのもすごいなんか私の中では東京出身の私としてはとっても嬉しいことだったから、うん、だからそれを、うん、今回私東京で話した時も話したんだけど、うんうん、東京もローカル、うん、地方っていう、そうそう、救われた、それに本当救われたよ、うん、みんな救われてたね、本当だったね、うんうん、でも東京の、うん、今日も屋根線の事例とかテレビで見てて、うん、ああいいな、うん、いいな、リノベーション物件いいなと思うんですけど、それってそのままのフォーマットはもっと安く地方で実現できるわけなので、うんうん、まあお客さんのキャパは少なくなるけども、うんなうん、そういうのって私地方として東京を見るといろんなヒントがあると思うんですよね、うんうん、で今回その地方としての東京であずあず一人が動いて、うん5県とつなげられたわけじゃないですか、うん、なので例えばあずあずが山形にまた来た時には、うん、新潟と山形の隣同士の県の物産を集めたり人を集めたりとか、または山形の隣の秋田と山形の交流の会をあずあずをハブにしてするとかもできるかもしれないですね、うんうんうん、そうだよね、うん、なんかそう、それで結局ねなんかお礼参りをしようと思ってて、そうそう、うん、でそういうのをさまたなんかそれこそじゃあ今度は山形から、うん長野行きますみたいな、で長野の野串菜っていう場所の、上野さんっていう人がゲストに来てくれたんだけど、うんまあ、そこ一番アクセスはいいけど秘境みたいな感じで、うん、なんかそういうところになんかまたちょっとあれかもしれないないけど2人を連れてって、うん、なんかこれをこうした方がいいんじゃないかとか、うん、アイデアをもらったりとか、それこそ本当になんか人の行き来があるだけで、うん、やっぱりねそういう人の少ない場所っていうか、うん、やっぱり全然こう動きが変わると思うんだよね、だね、うん、だからなんかまあ物をね私がこう持ってって物をこうやり取りをするっていうのを私がつなげるっていうのもいいんだけど、うん、やっぱり私は本当にもうね人の魅力に取りつかれてしまってるので、そのそれぞれ5件のね、うん、なんかそのだからそれぞれがこうなんていうんだろうな、紹介したいそれぞれを、うんねうん、そう、これをその大規模でやるんじゃなくて、うん、今日のテーマである小さなアクションという形で、うん、お互いに金銭的にも時間的にも無理しない形で何回もできればいいね、うんうん、そうなんだよね、うん、でもなんかそれがまあちょっとすごく今回はきっとイレギュラーだったかもしれないけど、うん、なんかそういう形が一回できたっていうのはすごく私の中で大きくて、うん、まあもともとだからそのね山形に身一つで行った時にはもう思ってたんだけどね、うん、私が行って帰ってくることぐらいはできるなっていうのはすごい思ってたから、うん、それができた時はやっぱりそういうなんかそうなんか行き来とか、うん、なんかそうちょっとなんて言うんだろうな、
そう、だから私ができたんだから他でもできるよねっていうのが、うん、やっぱりその自分が小さなアクションを繰り返していって全部つながってるからさ、うん、なんかちょっと自信につながったりとか、じゃあ次のアクションをこうもうちょっと同じちっちゃいけどもうちょっとこうそれこそあのやり方を変えてみようとか、うん、なんかねそう自分がそうそうできる範囲でちょっとずつ動いてって、そうするとなんか小さいは小さいんだけどもっとこう核が深くなるっていうかさ、うん、なんかもうちょっとディープなあのものになっていったりとか、うん、すごいねなんか気づきが今回めっちゃ多かったっすね、うん、いう意味で、うん、で、あずあずの家に泊めてもらって本棚見たら坂本龍馬の漫画があったじゃないですか、うんうん恥ずかしい、うん、今その目の前にいる、うんね、うん、あんな感じでよく私も幕末とかに例えたり最近するんですけど、うんうん、坂本龍馬も会いたい人に会いに行くタイプなんですよ、うんね、そうだね、なんか本読んだりして、ね、この人すごかばいみたいな感じで、うんね、坂本龍馬コーチの人だから、コーチの人だから、そうそうそう、コーチの人だからばいは言わないかも、そう、お坊ちゃまくんと違うわけですね、そうそう、コーチの人怒られるから、で今のほらあの、はいはい、大河ドラマの虎次郎だってな、いろんな人に会いに行ったり、うんうん、やっぱり、うん、今その、うん、なんとか新書みたいな本が、うん、外言とか、うん、うんうん、ターンズだったりするわけなんですけど、うんうんうん、それ読んで、うんうんうん、会いたい人に会いに行くっていうのは俺これから必要なアクションじゃないかなと思うんですよね、うん、ね、本当にでも結構それさ、イベントの時もねそうやって言って締めてくれたけどさ、うん、本当にそうなんですよね、なんか、うん、そのやっぱりなんか困った時とかに、うん、やっぱりなんか惹かれるところ、なんとなく惹かれるっていうか、この人に会いたいなみたいな人に会いに行くってすごく大事だなと思って、うんうん、その壇上とかで講演してる人とかパネルディスカッションのパネラーで来てる人の話はやっぱり距離が離れすぎてて、うんうん、自分もなんか同じステージに上がってない感じで、そうそうそう、聞きたいことも聞けなかったり、そうそう聞けないしね、うん、だからやっぱりそうやってさ、ヒロさんからあの3の8の空間で、うん、あそういう風に言ってもらえたことで、うん、あじゃあやっぱこうなんか小松夫妻、山形の小松夫妻に会いに行こうとか、うん、でやっぱり私はもう山形の2人、山形にいる2人っていうのに会いが本物ですよみたいな感覚だからさ、うん、なんかその本領発揮をしている2人にぜひ会いに行ってほしいと思ったし、うん、でやっぱりあの空間で言うことによってなんか実現ですぐできそうじゃないですか、やっぱりなんかその大々的じゃないから、うんうん、だからなんか遊びに行っちゃえばいいじゃんみたいな流れで、うん、行きますみたいな流れになるじゃないですか、うん、で他の地域の人たちもみんなそうで、やっぱりなんかね一回行ってみますねみたいな流れになるんですよ、うん、なんかそれは本当になんかやってよかったなって思うし、うん、でなんか結局みんなうち遊びに来てみたいな人ばっかりだから、うん、なんかそう、なんかそういうお客さんとかじゃなくてもなんか来たら、来た人はもうじゃあなんかまあ知り合いお友達っていうなんか流れになれる距離感だったから、すごいそうなんか閉じてない感じがすごく良かった、うん、ああ、うん、こんな小さいアクションをどんどん続けていきましょう、うん、そうね、今日は外こと編集部のあずあずさんに、小さなフード店についてお話伺いました。今日のテーマは小さなアクションっていいんじゃないの、次回またお会いしましょう。ありがとうございました。ありがとうございました。ビーバーローカー。またね。